皆さんこんにちは、愛賀真理子です。インフルエンザが猛威を振るっていますね。免疫力を高めるためには睡眠、適度な運動、体を温める、そしてよく笑うことがいいそうですよ。皆さんもよく笑ってこの時期を乗り切っていきましょう。それでは新ニュースウォーター2月1日号、今回は大田区が運営する区民活動情報サイト、おーちゃんネットの活用方法と、サイトに登録している区民活動団体についてご紹介します。また後半では、先月12日に開催された成人の集いの模様と、外国人の皆さんに日本の文化を体験してもらうイベント、ジャパンデーの模様も合わせてお伝えします。それでは初めに、大田区が運営する区民活動情報サイト、おーちゃんネットの話題からお伝えしていきましょう。皆さんは大田区が運営するこちらのサイトをご存知ですか？おーちゃんネットというタイトルのこのサイトは、区内で活動するさまざまな団体が自分たちの活動内容を紹介したり、イベント開催やメンバー募集などのお知らせを掲示したりするために開設された区民活動情報サイトです。現在このサイトにはおよそ500の団体が登録。それぞれのページでは、各団体が活動内容やプロフィールなどを掲載しており、情報発信のツールとして、また他の団体や区民との交流ツールとして幅広く活用されています。スポーツや音楽といった活動から、子育て支援やボランティアなどの福祉、観光やものづくりなど、大田区では実にさまざまなジャンルの団体が活動。例えば通称江戸会の名前で活動しているこちらの団体では、ワンコインで気軽に参加できる英会話サロンを開催しています。この日は10名の方々が参加。英語で自己紹介と今年の抱負を発表しました。はいはい、ちなみにサロンの参加料は1回500円。初心者向け、中級者向けのクラスに分かれています。まあ、3000ならちょっと難しいけど、500円なら来てみようかなという感じの方を対象に広げていきたいなと。やはり500円でやっていくということは非常に厳しいですね。そういう意味でホームページをなかなか作るってこともできないですね。やはりお金かかる部分では広報、人件費、場所代だと思うんですが、その広報の部分でおーちゃんネットに登録することによって、皆さん安心してね、こう来ていただけるというところが大きいかなと思っております。全然できなくても恥ずかしくないっていうのがいいと思う。おーちゃんネットではこのようにトップ画面の情報欄に各団体のお知らせやイベント開催情報を掲載できるのが特徴。このサイトを使って参加者を募集している団体も数多くあります。またこの日、コラボ大盛りでバレエサロンを開催したこちらのグループも、おーちゃんネットの登録団体。子育て中のママたちに気分転換の一つとしてスポーツを楽しんでもらおうと、コラボ大盛りなどと共同で保育付きのバレエサロンを開催しています。私たちはスポーツを通して人をつなぐっていうことを理念に活動してまして、子ども向けのスポーツ教室もやってますし、今回 の大人向けのバレエサロンということで、体を動かしてリフレッシュして、でその後皆さんでティータイムを設けて、地域の仲間と一緒に暮らしやすい地域っていうのを皆さんで構築していただくと。おーちゃんネットの存在は集客っていうことよりも、私たちの活動をどんなことをやってるっていうことを、広くいろんな方々に知っていただきたいということで登録をしました。団体のホームページだけではなかなか区民に情報が届かない。しかしこのおーちゃんネットを活用すれば、サイトを利用する多くの区民に自分たちの活動を知ってもらうことができる。そうした理由から、このおーちゃんネットに登録している団体もいるとのこと。登録をすれば無料の簡易ホームページとして、気軽にかつ簡単に情報をアップできるので、自前でホームページを持たない団体にも多く利用されています。ちなみにこちらは西蒲田女塚町会のページ。いつどこでどんな活動をしたか写真とともに掲載し、
町会の記録として、また地域住民への活動報告としてこのサイトを役立てています。町会のいろんな行事に忙しくて参加してできない、そういう世代の方、そういう人たちがひょっとしたら見てくれるんじゃないかと。これオーチャンネットだとやっぱり見てもらうってことが前提になりますので、ある程度活動の報告も写真がベースになりますので、まあ、結構いい写真も載せることができるんじゃないかなと思います。あのオーチャンネット、まあ、いろいろな団体が入っているんですけども、あのホームページのトップページに出ているイベントを見ていただいて、興味のあるイベントにまず参加していただくというのが、あの皆さんにとっては第一歩だと思いますので、そこから、まあ、いろいろな活動につながっていただければと思っております。なおオーチャンネットに登録できるのは、公益的な非営利事業を実施する会員2名以上の区民活動団体。登録の際はまず区に申請書と活動内容の資料を提出してください。詳しくは地域力推進課までどうぞ。活動の幅を広げたい、または自分たちの活動を広く PR したいという団体の皆さん、そして地域活動やボランティアを気軽に始めてみたいという区民の皆さん、そのどちらにも活用していただけるオーチャンネットサイトには大田区のホームページからもアクセスすることができますので、皆さんお気軽にご覧になってみてください。それでは次に、先月大田区総合体育館で開催された成人の集いの模様をお伝えしましょう。穏やかな冬晴れに恵まれた1月12日、大田区総合体育館で成人の集いが開催されました。晴れ着やスーツに身を包んだ新成人たちが続々と集まる中、会場では午前11時から祝賀式典が行われ、来賓の方々がそれぞれの言葉で新成人たちにエールを送りました。その後、集いは第2部へと突入。ステージには司会進行役を務める皆さんが勢ぞろいし、今年の集いの見どころや楽しみどころを紹介。似顔絵を描いてもらうことができます。また自分たちで制作した DVD の上映が行われ、懐かしい母校の風景や恩師である先生たちからのメッセージが映し出されます。続いてステージに登場したのは、今回のゲストである大田区出身の歌手、加地真理子さんです。ステージが盛り上がりを見せる一方、ロビーやサブアリーナには新成人の皆さんに楽しんでもらおうと、さまざまなブースが設けられました。プロのイラストレーターによる似顔絵作成や記念撮影、誕生日占いのほか、こちらではオリンピックの年となる5年後の自分に向けて手紙を書くコーナーも。また懐かしの駄菓子屋さんと題したコーナーでは、子どもの頃に食べた駄菓子の数々の試食が行われました。素敵な大人になりたい。社会人として日本にしっかり貢献できるような大人になっていたいと思います。少子化と言われて久しい中、今年大田区で成人を迎えた区民の数は昨年より300人ほど多い6137人。5年後に控える東京オリンピック・パラリンピックをはじめ、変化の時を迎えている日本で未来への夢を膨らませる新成人の皆さんでした。これからの日本の未来を担う新成人の皆さん、夢に向かって頑張ってほしいですね。それでは続いて、外国人の皆さんに日本の文化を体験してもらおうと開催されたイベント、ジャパンデーの模様をお伝えしましょう。蒲田小学校で開催された今回のジャパンデーには、中国やインド、アメリカ、フランスなど14の国と地域110名の外国人の皆さんが参加しました。国籍や文化を超え、互いに理解を深め合う
多文化共生事業の一環として昨年初めて開かれたこのイベント、外国人の皆さんにお正月など日本独特の文化を体験してもらおうというのが趣旨ですが、今回はそれに加え防災をテーマにした企画も盛り込まれました。諸外国に比べ地震や火山の噴火といった自然災害が多い日本、災害に不慣れな外国人の皆さんにその恐ろしさを実感してもらうとともに、災害に遭った場合にどのような行動を取るべきかを知ってもらうことが大きな狙いです。今回は火災現場を再現した煙体験や通報訓練とともに、寄進者による震度体験も実施。震度7の揺れを初めて体験した参加者の皆さんは、その揺れの激しさに言葉も出ない様子です。Really enjoyed the fire extinguisher. 火中消すのは非常にいい経験でした。特にあれ地震の体験者ですね、結構怖かったと思いますね。防災訓練の後、参加者の皆さんは体育館に移動し、主にお正月に行われる日本文化を体験しました。餅つきやお雑煮の試食、羽根つきやけん玉といった日本の伝統的な遊び、書き初めなどを思い思いに楽しんだ参加者の皆さん、防災訓練とともに印象深い体験となったようです。災害時に情報を得にくい外国人の皆さんに防災について知ってもらうことはとても大事ですよね。それでは最後に大田区からのインフォメーションです。区では地域活動に興味関心をお持ちの方や、知識や技能を習得したい方などにさまざまな情報を提供するため、各種講座やイベントの案内などを区のホームページやチラシに掲載しています。興味のある方は区のホームページまたは文化センターや特別出張所、図書館などで配布している太田地域力発見クラブのチラシをご覧ください。また区では区内で活動するボランティア団体や NPO などの公益的な事業を支える地域力応援基金への寄付を募集しています。詳細は区のホームページをご覧ください。家具や寝具、電気製品などで一辺の長さがおおむね30センチを超えるものは粗大ごみとなります。粗大ごみの収集は有料で、事前のお申し込みが必要です。ご覧の粗大ごみ受付センターまでお申し込みください。またインターネットでもお申し込みいただけます。お申し込みはお早めにどうぞ。さて、今回のシティニュース太田、いかがでしたでしょうか。次号2月16日号では、災害に備え JR 蒲田駅など区内の主要な駅の周辺で行われた滞留者対策訓練と本部運営訓練の模様をお伝えするほか、ご覧の内容をお届けします。それでは次号もどうぞお楽しみに。